強い台風10号は今後急速に発達しながら北上し、8月27日から28日は発達ピークとなり、九州から東海のどこかに上陸する可能性が高くなっています。その期間中は九州から関東で大荒れの天気となり、各地で警報級となる可能性があるそうです。暴風に備える必要もありますが、暴風の怖いところは発生すれば身動きが取りにくくなるということです。その備えとして雨どいや側溝を掃除して道路の冠水予防、屋外に置いてある飛散リスクのあるものを片付ける、飛散物で窓ガラスが割れないように雨戸を利用するなど様々なものが挙げられます。台風は雨や風の影響による災害が発生しやすいですが、事前に備えることで防げるものが多くあります。自分の身は自分で守る、この意識を皆さん一人一人が持ち、想定される被害を最小限に抑えていきましょう。